体喜ぶチャンネル、こんにちは。お元気ですか？管理栄養士の丸尾です。今回は花粉症対策にビタミン D がいいよというお話をしたいと思います。これまでもですね、このチャンネルでは花粉症対策として発酵食品を取りましょうとか、あとオメガ3の油を取りましょうなどという対策をご紹介してまいりました。でもそういった方法を試してもまだやっぱり花粉症の症状がきついよという方もいらっしゃると思います。もしかしたらそういう方は今回お話しするビタミン D を取ることによってその症状が改善される可能性もあるかと思いますので、ぜひ最後までご覧いただければと思います。今回の動画では花粉症の簡単な仕組み、そしてそこにビタミン D がどう関与するのか、そして実際にビタミン D を取って症状が改善されたという研究を2つご紹介していきたいと思います。さあ、それではまず花粉症の、簡単な仕組みのところからお話ししたいんですけども、花粉症というのは属症でして、正式にはですね、季節性のアレルギー性鼻炎、ということになります。そう、花粉症はですね、アレルギーの一種になるんですね。そしてこのアレルギーというのは、つまり免疫と関係しています。免疫というのは外から入ってきた病原菌とかですね、体に害をなすものを察知してそして排除するという仕組みになるんですけど、これが暴走してしまうのがアレルギーなんです。花粉症の場合は花粉ですよね。別に花粉というのは体に対して害を与えるものではないんですけども、この免疫が暴走するとその悪くない花粉をですね、やばいやつだと、危ないということで過剰に体が追い出そう、攻撃をしようとして、いろんな不快な症状を引き起こすというのが花粉症の仕組みになります。さあ、そしてここにどうビタミン D が関わるかということなんですが、ビタミン D という栄養素、免疫が正常に働くのに必要になる栄養素になります。このビタミン D というのはですね、一昔前は骨とか、カルシウムに関係している栄養素としか思われていなかったんですが、体のいろんなところに受容体、つまりこのビタミン D を受け取るですね、レセプターがあるということが分かってきたんです。そしてなんと免疫を担う免疫細胞にもこのビタミン D の受容体があるということが分かってきたんですね。これ必要がなければね、受容体受け取る必要はありませんので、やはりこの免疫細胞もビタミン D を必要としている。そしてビタミン D がないとですね、免疫が正常に働かないということが分かってきたんです。実際ですね、このビタミン D が不足しますと自己免疫というものが活性化します。この自己免疫というのは自分の体を敵だと勘違いして免疫細胞が攻撃してしまうっていう恐ろしい状態なんです。例えば関節リウマチとか、あと炎症性腸疾患、潰瘍性大腸炎とかクローン病とかですね、そういった形で、病気になることもあるんですけど、自分の体をね、敵だと誤認してしまって、体がわんさか攻撃を仕掛けてしまうと、これもビタミン D の不足で起きるということが分かっています。ですのでこのビタミン D をですね、しっかり取ることで免疫の暴走を抑えることができる、つまりこの季節性のアレルギー性鼻炎も症状が抑えられるんじゃないかということが考えられています。この免疫の暴走を抑えるシステムはですね、非常に複雑なんですけども、例えば制御性 T 細胞というですね、あんまり攻撃しすぎるなよってこうよしよしってね、制御するような働きのある細胞があるんですけども、そういったものをこう増やしてですね、免疫が過剰にね、反応してしまうのを抑えるという働きがビタミン D にはあるわけなんです。さあ、それでは理論はこういうことなんですけども、実際にじゃあ本当にですね、ビタミン D 効果があるのかということを調べた研究がいくつかありますので、紹介していきたいと思います。まず一つ目にご紹介する研究は2019年にイランのマーシャド医科大学というところで行われた研究なんですけど、80人のですね、このアレルギー性鼻炎を持った人を集めまして、2つのグループに分けました。一つのグループには抗ヒスタミン薬、これはそのアレルギー症状を抑える薬ですね、その薬とビタミン D を与えた。で、もう一方のグループはこの薬のみでビタミン D を与えなかったと
これで8週間様子を見てどうなったかということを調べたんですが、このビタミン D を取った方がですね、より優位に症状が改善したという結果が得られています。で、似たような研究もう一つありまして、2019年、今度はインドの SMS 医科大学というところで行われた研究になります。こちらもですね、80人、アレルギー性鼻炎の人を集めまして、で、ちなみにこの80人っていうのはビタミン D が、不足気味の人ですね、血中濃度30切ってるような人を80人集めて、そしてやはりこれも2グループに40人40人で分けましたと。で、 A のグループにはビタミン D を1日 1000IU、 この IU というのは単位ですね、 1000IU 与えて、そして B のグループには何も与えなかったということで比べました。で、1ヶ月後、3ヶ月後どうなったかというと、このビタミン D を与えた方でですね、やはり症状が改善された、そして何も与えなかった方は症状が全然変わらなかったという結果が出ています。具体的には鼻づまり、くしゃみ、かゆみ、鼻水、まあこういった花粉症の非常にね不快な代表的な症状ですけども、これが1ヶ月後にもう改善が見られて、さらに3ヶ月、このビタミン D を取り続けるとよりですね、症状が改善されたという結果が得られています。まあ、今回2つご紹介しましたけども、こういった研究他にもたくさんありましてですね、まあこの研究もね、2019年ということで割と最近の研究ですので、あんまりまだ日本でもね知られていないかと思うんですけども、実際にこのビタミン D を取ることで効果が出たという研究が出ていますので、ビタミン D ね取る価値あるんじゃないかなと思います。今回は花粉症、この季節性アレルギー性鼻炎のところでお話をしましたけども、これまでもですね、このチャンネルでは、まあ、免疫を上げるための栄養素だったり、メンタルの状態を保つための栄養素ということで、やはりビタミン D を紹介しております。まあ、本当に今の時期ですね、ビタミン D 取っておいて損はないと思います。その詳しいビタミン D についての解説は過去に動画を上げてますので、詳細欄にリンクを貼っておきたいと思いますけれども、まあこのビタミン D ね、サプリで取るのがいいかと思います。結論から言うとですね。で、1日だいたい2000から5000 IU ぐらいを目安に取るということが、まあなるんですけども、一番確実なのはやはり医療機関に行ってですね、血中濃度、ご自身のビタミン D の血中濃度を測ってみて、まあそれがどれぐらいなのかっていうのをしっかりね、調べてからやるのが一番安全かなというふうに思います。で、ちなみにその血液検査をするときですね、ビタミン D って2種類あるんですね。活性型と非活性型ってあって、その医療機関によっては活性型の方を測ってしまうところもあるみたいなんですが、この活性型の方ではなく、非活性型を測るようにしてください。活性型のビタミン D はですね、体内でホメオスタシス、まあ、つまり調整がかなり厳密にされていますので、実際はビタミン D 不足しているんだけれども、この血液検査で活性型を測ると正常値ってことにもなりますので、ぜひ測るときはこの非活性型を測るようにしてみてください。はい、ということで今回は、花粉症とビタミン D の関係についてお伝えいたしました。なかなかね、ビタミン D 取り始めてもすぐに血中濃度上がってきませんので、もう今からもう今日から明日からですね、ぜひ取っていただいて、そして春に向けてね準備していただけたらいいんじゃないかなと思います。ということで以上でございます。よろしかったらぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。いいね、コメントもお待ちしております。また次回の動画でお会いいたしましょう。さようなら、ごきげんよう。